何かこの辺にあの綺麗な花が咲いてるんですけれども、これもあの出荷するんではい、すか？これナスタチウムっていうあの花なんですね。はい。ホームセンターとか花屋さんで普通にナスタチウムっていうふうに花壇とかに植え付けるやつが売ってるんですけど、実はこれ葉っぱもですね、花も全て食べられるんですよ。で、例えばこういう葉っぱこれちょっと召し上がってみてもらっていいですか。なんかこう辛いっていうピか、リッこうてピリッいう、と来て、なんかこう強い香りがある感じ。で、これはピリッという辛みがアクセントになって、サラダに入れたりとか、あとは付け合わせもそうなんですけど、例えばサンドイッチ、パンとパンの間に、ハムとこれを入れれば辛みがあるんで、マスタードがいらないし、レタスもいらない。で、ちょっとしたサンドイッチができる。なるそれほど。と、あとこの花が咲いてるじゃないですか。はい。これはエディブルフラワーとして、こうやって花びらをですね、こうやって取って食べることもできるんですね。これを出荷してしまうと、あとはもう枯れる一方なんですよ。だからうちはこういうつぼみの段階で、出してるんですけど、このままもう飾りとかサラダに入れちゃってもその辛みがあって使えるんですけど、もしこの花を使いたい場合は、ボウルに水張ってちょっとこう水に浸しとくと、一晩で花が開くので、シェフの方がお好きなタイミングで、使えるっていうようなもんですね。なんかちょっとこう演出的な、演出的なそんもなのです。感じの使い方もできるし。で、黄色とか、ちょっとピンクがかったのとか微妙に色が違うので、そうそでのをす混ね。ぜると、すごいアクセントになる感じですか。